は少し、趣向を変えて、落ち着いた曲をお送りしたいと思います。ジブリの崖の上のポニョという映画の中のイメージソングアルバムに収録されている曲です。宮崎駿監督はこの曲を初めて聴いた時に亡くなったお母様のことを思い出されて涙したというエピソードがあります。というわけで私も母のお葬式にはぜひこの曲を歌いたいなと思っているとっても素敵な曲なんです。母さんというわけで、はい、何か悲しいことがあっても歌を歌って素敵に送り出したいなというふうに思っております。ではお聴きください。ひまわりの家のどんどん。次にお送りする曲は心の瞳という曲を歌いたいと思います。この曲よく合唱などで中学校とかで歌われることがすごい多いんですけれども、実はこの曲は坂本九さんの曲なんですね。坂本九さんがこの曲を作曲者の方からもらった時にこんなエピソードがあります。坂本九さんの奥さんは柏木由紀子さんというんですけれども、家に帰って、坂本九さんが由紀ちゃん、この曲は僕たちのためにあるような曲だねということで歌詞をとても気に入ったというエピソードがあります。皆さんも今日は、ご家族や、友人や恋人、などと来ていると思いますけれども、その大切な人方のことを思いながら、この曲を聴いていただければと思います。ではお聴きください。心の瞳。